ご協力をいただき、まだお子さん、女の子、男の子からもご協力をいただきました。さらには学生さんや、あるいはもちろん大人の男性女性の方からもご協力をいただいております。地震や災害は大人、子供、男女選ばず、本当に今規制されていた中学生や小学生のお子さんが犠牲になるような、すいません、ありがとうございます。本当にご協力いただきましてありがとうございます。必ず被災地にお届けさせていただきます。私、柚木道義からもこうして今全国で募金活動、駅等々で、支援募金活動、被災地への支援募金活動のお願いをさせていただいております。倉敷駅等ご通行中の皆様、本来であれば明けましておめでとうございますというご挨拶なんですが、今年は募金箱を持ってのお願いをさせていただいております。新成人の皆さんおめでとうございます。マスカット球場にもお祝いに駆けつけました柚木道義です。その後こうして倉敷の駅等で、被災地支援募金活動お願いをさせていただいております。どうか多くの皆さんのご協力をよろしくお願いをいたします。特に新成人の皆さんにもお話をさせていただきました。これから社会に出られてですね、夢や希望に向かって頑張っていかれる新成人の皆さん、応援しています。頑張ってください。おめでとうございます。私、柚木道義もマスカット球場にも駆けつけさせていただきました。そしてお祝いと同時にですね、これからお互いが周りの人や社会に温かみを与えるような、そういう人生をぜひ送っていきましょうというご挨拶をさせていただきました。ぜひ災害は人も場所も時間も選ばずやってきてしまいます。その時にやっぱりみんなで助け合って支え合って